1945年6月29日の午前2時43分から午前4時7分までアメリカ軍による空襲を受けた岡山市内、これを岡山大空襲という、1700人以上の人が亡くなった。一方で日本軍の反撃によるアメリカ軍機の損害はなかったものの、エンジントラブルで岡山市南区に墜落した話がある。現在でもその場所には十字架が立っているという。昼間と夜全然違うな、これ雰囲気が。だいぶ心霊スポットですよ、心霊スポットみたいですよね、本当に。ね、昼か、これ下川だね。もうほんとだ、落ちたらごめん。多分アルファードとかだったらもう終わりですね、絶対行けません。ちょっと大回りしすぎた。わ、大丈夫だすげえこれ、見えねえ。ちょっと写真撮っていいよ、全撮っていいよ、ちょっとお好きに。これこうやばい、こんな道だって普通飛んでないですもん。これめっちゃ動きた。はい、全然、はい、でも普通にこんな道通るからね、あの撮影とかでも慣れたもん、昔は怖かったけど。急っすね、そう、急なんよ、急。ここまでしとこうか。今日はちょっと初登場の武藤くんです、よろしくお願いします。まあ、初登場って言ってもね、それもそれこそ4年前ぐらいにあの、ね、出てきたよね、昔取材されて。そう、それ以来です。ずっとね、あのずっとっていうか最近会うようになって。そうっす、ね、たまたま見つけて、見つけてっていうかいてね、あ、じゃあ撮影しようかみたいな感じになって。で、武藤君はね、岡山大空襲っていうか戦争にすごい興味があるんだよね。そうですね、まあ昔からそういうのは結構興味があったんで、ね、今日もなんか本読んでたよね。あ、読んでましたね、図書館で岡山大空襲。そうですね。で、その先週の土曜日もなんかそのアシティミュージアムので岡山大空襲の展示のやつ行って。そうだよね。で、今日はね、6月28日で、で、まあ、日付あと3、4時間したら、その岡山大空襲のが起きた時間になるっていうことで、はい、今日ちょっと武藤君と一緒に、あの、大空襲の時に、まあ、その時刻っていうか、まあ、その日にあった出来事を、ちょっと武藤君に知ってもらいたいなと思いまして、今日ちょっと岡山の南区に来てます。で、これ、ね、向こう、見えるかな？あれが岡山の町だね。はい、岡山の旭川とかも南区とかも。はい、というわけでちょっと武藤君行きましょう。まだ武藤君何があるのか分かってません。はい、はい、どうぞ。はい、はい、どうぞ。はい、真っ暗だよね、本当に。もう虫とか大丈夫？あ、まあ全然。あ、大丈夫。まあ多分格好的に虫刺されは絶対しないね。その服、あ、まあでもあれだね、なんだろう、あの、がっつりここ人工物ですね、ここ。ねえ、おこの、これある意味関係あるのかな、ここの。そうですね、壁みたいになってるんですよね、ここ。ねえ、ここがちょうど。
こうなってるんで、でなんかここになんかあります。なんだこれ、水路みたいなね。そうですね、ここもなんか壁みたいになってるんで、山ってなってる。全然わかんない、なんだろう。すごいシンプルで情報量が少ない。これがヒントね。その先には何があるみたいなね。僕は知ってますけど、あのぶどうくんだけ何も知らないっていう。なんか壁っぽいものが。お米兵の墓標。前が米兵の。え、でも向かうところはこっちですよね。こっちですか。いや、そうだね。こっちなんですか。あ、そうそうそう。行ってみようか。こっちね。そうそう。米兵の墓標ってことは何、どういうことでしょう。1945年6月29 B29 墜落なんで、空襲の後に墜落したってことですかね、多分。そうだね、空襲終わって、まあ、答え言っちゃうとエンジントラブルで、はい、ここにこの山にぶつかったみたいな。そのここに住んでる村人たちが、はい、ちゃんと埋めてあげて十字架を作ってあげたっていうストーリーがここにあって、まあ、昔だってアメリカ人がその捕虜とかになったら石とか投げられてるっていう話。そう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 。中低下トラブルで亡くなったアメリカ人が埋めてくれたっていう、埋めたっていうのはなんか岡山のここの人のなんか優しさっていうかを感じますね。ひどい扱い、なんなら晒されたりもおかしくないんですけど、それちゃんと十字架まで作って埋めるっていうのは当時のここの村の人はすごいなっていう、思いやりに溢れてるなと思います。その米兵とは思ってなかったんです。なんか何かしら日本の 何かに関わる何かそのだと思ってたんですけど、そのやっぱアメリカの米兵の方だと全く思ってなかったんで。そうだよね、意外なストーリーがあってね。この山にじゃあ落ちたってことですよね。そうだね、もうこのちょっと下ら辺だけど、まあこの辺の辺り作ったっていう。まあ多分その当時は結構見晴らしが良かったんだろうね、この辺はね。はい、武藤君ありがとうございました。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから。フォローよろしくお願いします。